干物先生、質問があります。以前ノートで書いていらっしゃった中継用パラメータを用いた体 Y のバウンドについてです。このバウンドの際に起こる体の戻りを少なくしたいのですが、何か方法ありますでしょうか。なるほど、物理演算の話ですね。このね、体がこうボヨンってなる、これの戻りをもうちょっと抑えたいってことですよ。多分めっちゃボヨンボヨンボヨンってなってるんだと思うんですよ。でまずはまあこの最大出力が100を思いっきり超えてないか、例えばここがさ200とかだとこんな感じでめっちゃ動いちゃうんですよ。めっちゃ動いちゃうし、なんかカクカクになっちゃう。ここがまずは出力が大体100ぐらいになってるかを確認する。でもう一つがバウンドをまず入れてなくて、この体の回転 X だけを入れているのであれば、この振り子の値をいじる。ここが揺れやすさが例えば 0.95 とかだったりするとめっちゃ揺れます。この感じで揺れすぎます。髪の毛の揺れだとね 0.9 以上あっても全然可愛いんだけど、ちょっと体に向いてないので私はね 0.8 です。だいぶ抑えてます。顔のバウンドと体のバウンドに差をつけようとすると顔がゴム割りになってしまうそれは大変だ。多分だけどここのまずは振り子の値の揺れやすさがあまりにも大きいんじゃないかなっていうのが一つ。あとは体 X のバウンドが入りすぎている。これが40ぐらい入ってるとまたこんな感じでめっちゃ揺れるんだ。これも抑えてやる。これ例えばさ揺れやすさ 0.6 とかにするとどうなるかっていうと全然バウンドしなくなるんですよ。ここの値変えるだけで全然変わる。多分だけどゴム張りになってる場合はこの揺れやすさが 0.67 はないと思う。 0.9 ぐらいになってんじゃないかなと思うので、ここの揺れやすさ物理演算補正するときはね、あんまりこの揺れやすさ上げすぎない方がいいので、ここをちょっと試してみてください。レイヤーパーツを分割したり、新しいパーツを書き出した言語をライブ 2D に再インポートすると既存のパーツがなくなったり同じレイヤー名なのに更新されなかったりすることが稀にあるのですが、原画に変更を加える際気をつけた方がいい部分などありますでしょうか。また新しいパーツを含んだ原画は新しい名前の PSD で読み込んだ方がいいのでしょうか。ご教授いただければ嬉しいです。これがね、まあ、多々あるんですよ。あの今私が言うことをやってもそれなることがある。これがねライブ 2D 君とお絵かきツールのね連携がうまくいってなくて起こることなんだけど、ライブ 2D 君がね読み込むときにパーツ勘違いしちゃうんだよね。目のハイライトを更新したのになんか別のところが更新されちゃうみたいな。まずねちょっと根本的なことを言うと、最初に読み込んだ時のレイヤー名が同じものがたくさんあったりしない。全然別のレイヤー名だったらライブ 2D 君判断可能なんですけど、かけとか塗りとかベタ塗りとかさ、そういう名前、特にさフォルダに分かれてるから別にそういう名前でいいじゃんって思うじゃん人間的には。でもライブ 2D 君にはそれが顔のハイライトなのか目のハイライトなのか首のハイライトなのか分かんないから、それがねちょっと近しいところにあったりすると読み込む時に勘違いしちゃうんだよね。だから大変なんだけど、まずはそもそもライブ 2D 作り始める前にレイヤー名はしっかりしておく必要がある。例えば右目のハイライトとかさ、左目のハイライトとか、そんな感じである程度名前をつけておく。で新しく作った新しい追加パーツとかも新しく名前をつける。それもね例えばこう紙追加パーツとかさ、ただの追加パーツとかだとまたねそれもバグっちゃうから、名前をそれぞれ固有名詞をつけてやる、レイヤーごとにパーツごとに。ただそれでもバグることがあるんじゃんそうなるとどうしようもないですよ。そうなった場合はですね、もう大変だけど手動で変えるしかない。これのさ、ここを開くとハとか書いてあるじゃん。ここで関連アートメッシュを選択とかするとこのアートメッシュこうやって選べるんですよ。でそこに原画で正しいやつを選んで、そんでこれ原画の方のやつを右クリックすると、選択アートメッシュで利用しているモデル用画像の流力画像として設定っていうボタンがあります。これを押すと正しい紐付けにできます。なんでさっき言った方法でも解決しない場合は大変だけど、ちょっと手動で調整するしかない。ただあのレイヤー名をねしっかりするだけでも少しはね良くなるんじゃないかなとは思いますね。バグか、なるほどです。原画の PSD 自体は一つでいいんですね。そうそうそう、ちゃんと読み込んで上書きした方がいいですよ。そっちの方が絶対楽なんで。ここを皆さん意外といじり方わからなかったんじゃないですかね。こういうので例えばここにメガネがあるじゃろ、で全然使ってないんだけど、私サングラスのパーツがあるんですよ。マジでちょっと見にくいと思うけど、サングラスのパーツがあって、これを右クリックして選択アートメッシュで利用しているモデル用画像の入力画像 として設定、これを押すとサングラスになりますみたいな、あの素材の入れ替えも素材の入れ替えも可能です。でこれがね、右クリックして選択アートメッシュで利用しているモデル用画像の入力画像として設定、これが押せない場合がある。この場合はモデル用画像作成、モデル用画像っていうのを作ってください。なんか私この辺よくわかんないんだけど、この原画の
読み込んだ時にはまだ使えなくて、モデル用画像っていうのに変換することでようやくこのライブ 2D 上に持っていけるんですよ。それがねない場合があるので、そういう場合は一回モデル用画像を作って、それでこのモデル用画像を入力画像として設定したりと元に戻る。モデルを作る際、顔のパーツの動き、顔の動き、呼吸、体の動きとつけているのですが、 Z の動きをつけようとするとパーツたちが言うことを聞いてくれず困っています。ひもの先生はどのタイミングで動きをつけていらっしゃいますか？私のね、作る順番は基本的にこの状態で一旦顔の XY 作って、こういう感じでね、こんな感じで作る。そんでそこに鼻を合わせる、目を作る、眉毛作る、口作る、でまあこの辺りで頬も作る、耳作る、で次髪の毛。髪の毛は最初に髪の毛まず揺れだけ作っちゃいます。で作ったら顔の XY を作ります。で大体この辺り、顔の Z 作るの大体この辺り。なぜなら顔までは別に Z が傾こうが何しようが顔変わんないんだけど、髪の毛はさ、こうやって入れると髪の毛が傾いた時の様子を見ないと、そこも込みで調整しないといけないじゃん。髪の毛の XY 作り始めた時のタイミングで顔の Z 作ってます。だからこのちえりさんがどのタイミングで Z の動きをつけようとしてるか分かんないけど、その全部作っちゃった後に Z の動きをもしつけてるんだったら、 Z の動きも見れるタイミングでね、先の方に作っておくともしかしたらうまくいくかもしれない。この Z を作る時に首の傾きとかも作っちゃってます。 Z の動きも込みでの XY だからね、そこも込みで作れるようにこの辺りでね、もう Z の動きは組み込んじゃってます。頭の回転デフォーマーをつけた後、体に追従とすると頭が変なことになる。親のワープデフォーマーに回転デフォーマーが引っ張られて傾く。あーなるほどね。体前に顔をつけようとしたら顔がうまくついてきてくれる。あ、そっちか。体の曲面の中に顔の回転入れてください。つまり今どうなってるかっていうと、顔の回転がこうやって体が縮んだ時に顔がついてきてくれてないってことだよね。こういうことで合ってる。今こうなってるってことで合ってる。こんな感じでついてきてないってことかな。そういう時はこの首の回転デフォーマーをこの体のこの中に入れちゃってください。これでちゃんとついてきます。こんな感じでついてくはついてくるんですけど、変についてくる。あれかな、こんな感じで体の傾きつけたのに顔はあまり動いてきてくれないみたいな感じかな。ワープデフォーマー、この緑色のデフォーマーの中にこの赤色のね、この回転デフォーマーを入れた時の挙動っていうのが分かってればよく分かると思うんだけど、大きさっていうのが反映されません。なんでこれ今さ、こうやってでかくしてるから顔もでかくなってほしいんだけど、顔の大きさは変わりません。なんでそういう場合は、例えば新しい回転デフォーマーをまたさらにね、この Z のやつの親に作って、ここで倍率とかを上げてやると、倍率を下げてやると、こんな感じでいい感じで動いたりする。あとは変な感じでこう傾いちゃいますみたいな時もありますよね。そういう時は回転デフォーマーが入ってる四角が歪んでる。ここの四角がね歪んでしまうと回転デフォーマーがこうやって傾いちゃうので、解決策としてはここは歪ませない、こんな感じでここだけちゃんと四角が保たれるようにする。こうするといい感じで動く。あと今離れちゃうって言ってたけど、それもね、例えばなんだけど、どうしてもね、そのワープデフォーマーってあくまでもこの点だけを頼りにこのワープデフォーマーでこうやって動かすから、中のね顔とかはね全然そのまんま動くんですよ。だから割とこの接合部分とかが微妙な感じになったり、そういう場合もやっぱりここの顔の Z の上にさらに新しく回転デフォーマーを作って、もしね離れてしまうんだったら下げてやる。回転デフォーマー自体に加工が必要になるかもしれない。そうなんだよね、ちょっと頭と体の結合って人によるから、実際データを見てみないとちょっとどういう状態になってるのかっていうのは分かりにくいところがあるので、どうしてもねちょっと全体論っぽくなっちゃうのが申し訳ないんですけど、まあ今のね言ったことに気をつけてぜひやってみていただければ幸いです。メッシュを打つ際にパーツの線などに沿って手打ちしているのですが、どうしても細かくなりすぎてしまう傾向にあります。目立たないところは粗めになるように気をつけていても細かくなり気味です。適度な細かさにするコツなどがあればお教えいただけないでしょうか。細かくていいんだけど、確かに管理大変だから、カーブがきついとこだけ細かくしよう。まっすぐなとこは簡単でいい。どういうことかっていうと、例えばこの足、こんな感じでこういうカーブがきついところ、こういうところは確かにちょっとある程度こうやって細かく打たなきゃいけない、こうやって。ただこういうベルトのところは間に別に点打たなくてもいい。だってここがこう膨らむこととかはないからね。でまあここのこのまたここの膨らみもちょっと綺麗に入れて、ここも綺麗に入れて、でこの辺は
割とまっすぐだから間隔は太めでいい。でまたこの辺、この辺はまたねお膝になってきて後でグルーとかで分離したりとかもあるからちょっと細かめにする。でまた割と粗めにする。要は多分全部細かいところに同じ等間隔でつけちゃってるんじゃないかなって思うんだよね。細かくてもね全然ありだから、その分他のね細かくしなくていいところは粗くする。まっすぐなところはね多分こうやって粗くしてもそんなね多分手打ちやすいと思うから、こんな感じでね線の間隔に関係つけてやると割と節約できます。で足とかはね意外と私こんな感じで、もちろんこの模様はね分けた方がいいんだけど、模様がねない場合とかは中はこんな感じですんげー雑に分けちゃったりする。こんな感じ。まあ細かいけどさ、この辺とかはざっくりしてるでしょ。で例えばこういうベルトのところだけしっかり分けるとかねみたいな感じで関係をつけてやるとメッシュの細かさは節約できるので、もしねどうしてもこう等間隔でやっちゃってるって場合は関係を意識してみてください。あー確かに柄を、あのね柄に全部メッシュ打つぐらいならパーツ開けた方がいい。柄だけパーツ別にした方がいいです。こういう柄とかに全部打っちゃうってことだよね。それをしないとうまく動かせないぐらいちょっとこう動きが必要なところだったら私はもうパーツ分けちゃう。質問なのですが、ライブ 2D 予定と自動メッシュ割りをすると消えてしまうパーツがあるのですが、それをなくすためにはどうしたらいいのでしょうか。それ私も知りたいんだよね。そういう場合は手動でつけてるな。すぐに消えるかもしれない。あ、消えた消えた消えた。メッシュが閉じてませんってなったね。もうなんか後ろのさ、この辺おかしいじゃん。こんな感じでね、メッシュバグるんですよね。なんか複雑なパーツだとこれはねぶっちゃけどうしようもないっていうか、まず一つはなんかねよくわかんないんだけど、これ全体で一気にやると消えるんだけど、一個一個でねこれ丁寧にやっていくと意外と消えなかったりする。あと標準では消えるけど台では消えないとかそういうのもあったりするから、ちょっといろいろ試してみる。あ、そうね、最初からそれでね自動で全部コントロール A とかでねバーってこう選択してやると消える率高くなります。そういう場合は消えたパーツを確認してそれ以外でやって、そのパーツを別のメッシュ割りの種類にしてみるとかね。それでもダメだったらねちょっと申し訳ないんだけど、そのパーツだけ手動でやるしかないな。であとはねこのねプリセットに新しいの追加しとく。なんかねここのね点の間隔この辺りをいじることで割と解決する場合もある。私は最近もうね全部手打ちしちゃってるからあんまりあれだけど、逆になんかそのね全部こうやってやって最初に1からメッシュ打つってことがなくなったかもしれない。割とそのやるにしてももう動かさないでこったところとか全部この四角のままにしておいて、いざ動かし始めるときに例えばこう頭だったら頭を動かし始めるときに頭をまとめてやる。そしたらさ何が消えるかも分かりやすいし、どうしてもね何が消えたかは分からなくなった後からねあーってなっちゃうから、作ってないやつ以外は私はやらないかもしれない。自動メッシュ打ち全部 一気にすると楽なんだけどね、一気にやらないことで解決に向かうかもしれないので、ちょっと解決策になってるか分からないんですけど、ちょっといろいろ試してみていただけると幸いです。Z の動きについて質問があります。体 Z、頭 Z の値を VTube スタジオで逆にしたとき、お茶目機能のような動きにしたとき、首が細いモデルだとどうしても首が棒のような不自然な動きにな感じになってしまいます。何か対処はないでしょうか。質問に答えていただければ幸いです。よろしくお願いします。動きをね、うまく曲げてやることで解決するかもしれないなと思いまして。棒のように見える、イコール、首をあんまり動かしてないんじゃないかなって思うんですよね。首を、ちゃんと、曲げてやる、首にカーブをつけてやると解決するんじゃないかなって思いますね。こうこう、これが多分全くついてない状態だといかにもこう首からカクッって曲がってになっちゃうんじゃないかなって。あとはねこれ紐のワイのねこれね実はね首傾けるとちょっと体も動くんだわ。こんな感じで体ジェットではもっと動く。こうすると首を動かした時にちょっと体が元に戻るから、あんまりその首骨折しますって感じにならないんじゃないかな。こういう解決策もありなんじゃないかなって思いますね。首の状態でちょっと肩も動かしちゃう。まあただこれも絵柄によるからね、絵柄によるからもしかしたらこの動きがうまくいかない絵柄なのかもしれないけど、まあいろいろと試してみてください。左右対称のパーツの紙の揺れを反転コピーしたい場合、動きのみでなくパーツごと反転コピーするしかないのでしょうか。デフォーマー
使うといいよ。揺れをもしアートメッシュでつけてたらね、そうだね、アートメッシュでつけてたら一応ね、やり方ないことはない。すごい無理やりなやり方あるんだけど、ちょっと大変。デフォーマーで揺れつければつけてた場合は、そのデフォーマーだけコピーして一番コンになるところに紙を挟み込めば揺れコピーしてくれるから、こんな感じでさ、揺れ全部デフォーマーでこうやってつけてる場合は、このデフォーマーだけ反転コピーしてしまえば、こちらの髪の毛も同じように動きが作れる。だからよくあるのが、形全く一緒なんだけど塗りだけちょっと違うとかね、よくあると思うんだけど、そういう時にも使えます。ただアートメッシュでつけてる時はこの方法は使えないですよね。たまにやってる方法があって、グルーを使って無理やりやる方法があるんですけど、例えばこのね、この我の髪ね、この髪、形は全く一緒なんだけど塗りが全く違うんですよね。だから完全に使い回すことはできない。そしてさらにこれをどうしてもこっちのこいつがね、もしなんかついてなかったとして、動きがこれを反転コピーさせたいと、そういう場合はこれをまずこのパーツをコピーして、で一旦これをこのデフォーマー、もう顔の回転ぐらいでこう一旦曲面とか揺れのパーツから全部出します。完全に素の状態です。でこの状態で判定をして、で水平方向に判定チェック入れる、そんで髪揺れにもチェックを入れる、角度 X にもチェックを入れる、角度 X 入ってないと思うけど、髪揺れにもチェックを入れる。そうするとはい、こんな感じで移動されましたと思ったら、大体一緒で、大体一緒じゃなくて、こんな感じでやります。こんな感じで動きはね判定されたんですけど、まあ問題なのが色味が違うと。そしたらまずはこのアートメッシュ、これを選択した状態でコピーして、今から動きをつけたいこの本物のパーツね、これのメッシュ編集に行って、でここにコピー、コピーするとね反対側に来ちゃうから、これ左右判定して、大丈夫かな、大丈夫だね、左右判定して入れる、で OK 押す。そんでこの今移動させて、これを動きをつけたいやつと同じデフォーマーに入れる。いけたわ。今ねライブ 2D クすんげー進化してて、アートメッシュのね形状別のパーツにもコピーできるんですよ。全く同じ点であれば別パーツでもコピーができるようになってる、かつ同じデフォーマーに入ってる場合ならコピーができるので、でまたこっち動かすでしょ。でこの状態でコントロール足すシフト足す C を押して形状をコピーして、コントロール足すシフト足す V で形状を貼り付けていきます。あらまあできました。あーでもちょっとここはずれてんな。こんな感じでさ、微妙にこの左右のね揺れの位置が違ってさ、上がなんかすごいこんな感じでバウンドしちゃう場合は、ブラシ選択ツール、これがブラシ選択ツールって言うんだけど、これでこの辺りだけこうやってコピーして、ここだけ動かないようにここの形状をコピーしてここに貼り付けると、上は元の状態になるので、こんな感じでいけたわ。ちょっと大変だけどね、やっぱデフォーマーで管理した方が楽ではあるけど、まあでもこんな感じで判定ができますよっていうのは覚えていただけたら幸いです。アートメッシュで自動接続をするとメッシュがごちゃっとしてしまうことがあり、その場合手打ちで全てつなげているのですが、原因って何かありますでしょうか。それが正解です。自動接続ってさ、最短距離に向かって線が行くから、最短距離が正解とは限らないじゃないですか。こんな感じで目とかのパーツで真ん中に点を1個打つ、そういう時にさ、こんな感じでこう見てほしいんだけど、本当はこここうなっててほしいのに、自動接続するとたまにね横になっちゃうことがあるんだよ。それはこいつとこいつをつなぐより、こいつとこいつをつなぐ方が距離が短いから、そうやって判断してんだけど、実際はこうやってなってほしいじゃん。でもそれはライブ 2D クル理解できないから、どうしても最短距離に向かって適当につなげちゃうから、そこはね手動でやるしかないかもしれない。あまりにもねごちゃっとしすぎる場合は、もしかしたらその少し無理なメッシュ打ちをしているかもしれない。ちょっとこう間隔が広すぎたりとか、すんごいこの打った時の三角がめっちゃ細くなりますみたいな感じになってるかもしれないから、そういうところ見直してみるとうまくいくかもしれないです。まあでも別にうまくいかなくても手動でやればいいから大丈夫ですよ。それで私もよく手動でやってるんで。ファンボックス記載された目の奥行きを真似してつけてライブ 2D 上は綺麗になってるのに、いざ VTube スタジオにそのまま映すと全然反映されない状態になります。 VTube スタジオ上で何か設定が必要なのでしょうか。有料入ったのに少し意味がなくなって悲しい。普通はそのままで動くはず、多分なんですけど、元からある目玉 XY のここ
これを物連座用パーツにしないですか。それで新しく作った目玉 XY 用の何もつけてないパーツを作って、そこに物連座で紐付けてないですかね。そうすると VTuber スタジオ上ではこの物連座用のやつを動かそうとしてしまっていて、こっちを動かそうとしてない、それで反映されてないみたいなことはないでしょうか。ただ正直見ないとわからないので、それは私のデータを参考にしていただいたということなので、よかったらファンボックスで確かメッセージを送ることできたと思うので、ファンボックスでメッセージを送っていただいても大丈夫ですかね。それはバグ取りということで対応します。もし今ので直らなかったら質問お願いします。どうしても VTuber スタジオで O の発音を正しく認識してくれません。それはですね、実はとっても簡単な方法があります。私も今ね、実はあんまり O がいかない。でも VTuber 上では O の口ができるようになってる。あれ VTuber スタジオ上の設定でだいぶ変わります。ここのね、ダブルクリックして出てくるこの歯車のマークを押して、右から2番目この人物歯車がついてる、これがトラッキング設定なんですけど、ここね結構いじったらいままだと口動くうまく動かないんですよ。このマウススマイルってところのこのマウスフォーム、ここがねちょっと動きがおかしい。これがわかる。私今めっちゃ口すぼめてるんだけど、ゼロまでいってないでしょ。喋れない。ゼロまで行ってないんですよ。あらかけしててもゼロまで行ってないから、あらはかがやかい 0.3 ぐらいまでなら動くから、この下の値を 0.3 にしてやる。そうするとできる。このインの値がね、なんかね、すごい口をすぼめるっていう動きにめちゃくちゃ VTuber スタジオ弱くて、だからここの値をね変えてやる必要がある。なんていうと 0.35 あたりすると綺麗にお腹形になります。これあいうえお綺麗にできるようになります。目の差分を瞬きで切り替わるようにしたいのですが、うまくいかず困っています。差分のパラメータの真ん中で目をつむるように設定し、物理演算設定やビューアーではうまく動いているように見えるのですが、ニジマライブに実装して切り替えてみるとまばたきしません。何かアドバイスいただければと思います。多分だけどパラメータの掛け合わせが多すぎるせいでバグってるっていうのが有力なんじゃないかな。まずね、試してみてほしいのが、例えばキラキラのね目をしたい時に、ここでまつげとかを途中でこうやって閉じて、ちょっと今上まつげしかしてないけどさ、途中で閉じて、そんで出てきたらキラキラ目になるみたいな、そういう感じの差分実装してるってことだよね。で試してほしいのが、ここのこのマーク、パラメーターの点々が3つあるみたいな、この一番右のマークを押してほしいんだけど、ここにした時にパラメーターの掛け合わせ数いくつになってますか。これは多分ね、2種類ならまだいいけど、3種類4種類になってると、例えばなんだけど、じゃあこれでうまくできてますってなるじゃん。これでうまくできてますってなったとしても、これでじゃあうまくできてるところで目の開閉とか他の部分、笑顔とかの開くと、動きがまた目が開いちゃう状態になってるんじゃないかなって思うんですよね。なんでこれこの間につけると、他の目を開いてる時とかも全部ねこの動きを つけないといけない。でまたこの笑顔にした時もつけないといけないみたいなね、全部の場所にやらないとうまく動かないみたいな場合があります。これが原因なんじゃないかなって推測してるんですけど、多分パラメーター3つになってるのが原因だと思います。目の差分の切り替えうまくいきました。よかった、やっぱりそれが原因だった。なんかねパーツ変な動きするなと思ったら、ここ押してみてください。こうやってどこにパーツ紐づいてるかわかんねえな、パラメーター紐づいてるかわかんねえなって時、ここ押すとねどこに紐づいてるか一発でわかるんで。私は学生でお金がないのでライブ 2D はフリー版を使ってるんですが、グルーを使うときアートメッシュのコピーができないんです。アートメッシュをコピーせず、それグルーを使う方法ってあるんでしょうか。やばい、フリー版使ってなくてさ、私ずっと使ってないからどういう挙動なのか。ちょっとグルーをつけてるアートメッシュをコピーするとグルーが外れちゃうってことかな。それともグルーを使われてるアートメッシュはそもそもコピーができないってことなのかな。グルーを使ってるアートメッシュをコピーしたらグルーが外れちゃうのはプロ版も一緒なんですけど、だいぶ違うからね、フリー版とプロ版って。ちょっと待って、嘘でしょ、アートメッシュのコピーできないの。そもそもアートメッシュがコピーできないんだ。その状態でどうすればいいかって話だよね。ちょっとできるかな。なるほど、理解した。そういう時はこういうアートメッシュをコピーすることはできる、複製はできるんだけど、例えばこれの一部分もしくは全部を、この丸の情報を他のアートメッシュにこんな感じでコピーすることができないからグルーが大変って話だね。そういう時はですね、例えばじゃこの左足、これを太ももにしたくて、これをじゃあ
ふくらはぎにしたくて、それでグルーを作りたいと。そういう時はこのパーツ2つコピーしてコントロール E でメシ編集モードに行って、そんで真ん中をまとめて消しちゃう。で2つにまとめてこうやって点打っちゃう。これでこうするじゃないですか。だから元からね、肘が分かれてるパーツとかでも2つ選んで重なってるところを一緒にメシ打っちゃう。そんで太もも太もものとこでパーツ切って、ふくらはぎやふくらはぎのとこでパーツ切って、そんでこうするとね、うまく重なるから、コピーしてバインドして、ブルーはねそのままだと形歪むんで、赤い方は赤い方に、緑の方は緑の方に重みを紐付けてやることによって、こんくらいの動きであれば綺麗に動かすことができますよね。これなら多分フリー版でもできるんじゃないかなって思う。呼吸パラメーターのように常に自動で動くパラメーターをユーザーが後から追加をできますでしょうか。物理演算に呼吸パラメーターを入れて連動させることもやってるのですが、別で制作できたら便利かなと思っています。ライブ 2D のビューワーで動かすことはできないけど、 VTube スタジオもにじまライブもパラメーターを呼吸にするねボタンがある。ダブルクリックすると出てくるこれね、ここのマークのここ、このパラメータ設定っていうのを押すと出てくるこういうモードがある。一番右に自動再生っていうボタンがあって、そこに今呼吸が入ってるんですけど、その横にプラスボタンがあるでしょ。このプラスボタンを押すと好きなパラメータ追加できます。でニジマライブのすごいのが、ループかリピートかを選べて、リピートはね、あのずっと一定方向に流れ続けるっていう動きも設定できて、さらに再生の速さも変えられる。今 3245ms って書いてあるでしょ。そこの数値を変えることで呼吸の速さとかも変えることができます。これがニジマライブの設定ね。 YouTube スタジオくんもダブルクリックして出てくる歯車のマークを押して、で左上の右から2番目の人物に歯車のマークを押して出てきたところ、ここにねフィルターにねレスって入れると、これあの呼吸が入ってるパラメータ見えると思うんだけど、これ自動呼吸っていうのがオンになってるでしょ。これをオンにするだけで自動呼吸になります。呼吸パラメータに変えることができます。例えばさ、めっちゃおもろいのが顔のこの横の動き、これ自動呼吸にするとどうなるかっていうと、あったあこうなるこんな感じでワンタッチであの呼吸パラメータにすることができるので、簡単にあの別のパラメータ呼吸にできるんで、ぜひぜひ使ってみてください。仮面色の差分が3種類以上ある場合にグルーでアートメッシュを全て結びつける方法ができない。だね。ひもろさんだったらどうしますか。アートメッシュの細かい調節は一つ一つやっていくしかないのでしょうか。先ほどお伝えした同じ形であれば、別パーツでもアートメッシュの形状をコントロールを足すシフト足す C でコピーした後に、また別のやつにコピー、コントロール足すシフト足す V でコピーができるので、これがね全く同じ形のアートメッシュじゃない場合は、あの選択中のオブジェクトにフォームのコピーをしたオブジェクトが含まれていたいないためフォームの貼り付けを適用できませんとなるので、アートメッシュを全く同じ形にした上でメッシュのコピーできるんで、3種類以上ある場合はそれでやるといいかもしれない。ライブ 2D で背景ダークモードと回転表示機能が欲しいのですが、現状できないですよね。回転機能なかったっけ。回転機能あった気がする。ダークモードはない。ダークモードはね要望してる人もいるんですけど、ないみたいです。R を押しながらドラッグすると回転できます。 R キーをしっぱりね、実は回転できるんですよ。こんな感じ、これあるんでぜひ使ってみてください。そうなんです、これで R ボタン押しながらダブルクリックでリセット。これね、私も今ちょっとパッと出てこなかった、結構知らない。あとね、なんかいろいろ面白いんだよ。あとあ、 E ボタン押しな、これ知ってるみんな、 E ボタンを押しながらこんな感じで 3D ビューモードになって、その状態でこの状態で W キー押すと、あははこれ知ってたみんな。これであの描画順とかの確認が、描画順がね違うやつがこんな感じで浮き出てきます。こうやって、これ知らなんだでしょ。これ面白いよね。なんかメイキングとか使う時に使いやすいかも。基本的にあのそのキーを押したままダブルクリックすると元に戻る。これあの描画順とか確認する時に地味に役に立つと思うのでやってみてください。白目と瞳にクリッピングしたい場合は、ひもの先生のやっている白目のクリッピングと瞳のクリッピングを用意してやるのが最適解でしょうか。多分ね、それ以外だとうまくいかんと思うわ。ちょっと大変だけどね。あれ、いつ説明したっけ。ゆかなさんの制作配信の時に言ってたやつなんだけど、多分そのマスクレイヤー使わないとうまくいかないんじゃないかなって思いますね。あとは無理やりアートメッシュで変形させるしかできなくなっちゃうと思うから、多分それが最適解だと思います。帽子などのオンオフに髪揺れをつけたいのですが、髪揺れの入力にオンオフパラメータをつけるのではなく、グループでオンオフパラメータを入れて出力に髪揺れなどを入れるのでしょうか。そう、例えばこのサングラスがオンになった時に髪の毛を揺らしたいみたいな動きをつけたいとするじゃん。そしたら揺らしたい
まず髪の毛のグループ、そこにサングラスっていうこのパラメータを入れて、そこに入れる。そうするとサングラスがサングラスが現れると髪の毛が入れる。だから新しくサングラス用のパラメータを作るんじゃなくて、常にあるパラメータの入力にその動かしたいサブンデフォーマーのやつを入れる。こう感じ、サングラスが出てくると髪の毛が入れる。パッてかけてる感じでこういうことができるようになります。はい、ということで皆様本当に長時間、拝見いただきありがとうございました。それではご視聴いただきありがとうございました。バイバーイ、お疲れー。